にちは。僕はメイさんです。僕は7歳です。僕は2年生です。どうぞよろしくお願いします。これは新幹線です。これはロープウェイです。これはケーブルカーです。これはオートバイです。これは白バイです。これはパトカーです。これは船です。これは飛行機です。これはゴミ収集車です。これは三輪車です。これは電車です。これはヨットです。これは地下鉄です。これはボートです。これはモノレールです。これは汽車です。これは救急車です。これはタクシーです。これはヘリコプターです。これはバスです。これは車です。これは自転車です。これは消防車です。ありがとう、さよなら。